ルックルックおはようございます。ご視聴いただきましてありがとうございます。48歳時代遅れの田舎者早期リタイア松尾です。寒い日が続いておりますが、皆様風邪などひいていませんでしょうか？私は相変わらずうつとパニック症と上手に付き合いながらのんびりだらだらセミリタイア生活を送っております。最近年のせいか朝早く目が覚めてしまうんですよね。今日も朝早くに目が覚めてしまい、早朝からファミコンに没頭しております。やっぱりファミコンは昔懐かしくてすごくいいですね。でも何度やってもなかなかコンピューターに勝てません。結局この後コールド負けしてしまいました。気を取り直して朝のウォーキング。ひんやり冷たい空気が身に染みて孤独の寂しさをより一層倍増させますね。でもなんだかんだ孤独が好きです。時間に縛られない自由な孤独時間。小腹が空いたのでセブンイレブンでおにぎりを買ってきました。物価高の影響で昔に比べるとおにぎりも随分高くなりましたね。それでは大地の恵みに感謝していただきマンモス。相変わらず美味しいです。手軽にすぐ食べれるというのは本当にありがたいことですね。朝早く目が覚めてしまったのでちょっぴり寝ます。朝のウォーキングを終えてかなりお腹も空いたので朝っぱらから餃子定食を作ります。
最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございました。皆様風邪などひかないようお過ごしくださいね。